スタジオリバーサイド。はい、こんばんは、竹下敦です。ちょっと雑談なんですけど、僕の友達で、やたら背が高くて、ギター弾くのが上手くて、女の子のね、好きな女の子のストライクゾーンがとてつもなく広い友達がいるんですよ。でその友達はおっぱいが大きければもうとにかくストライクっていう、友達がいまして、でその友達に「タケちゃんどんなこと好きなの?」って言われて、とにかく目が細い子って言ったんですよ。目が細くて、おっぱい小さい子って言ったら、だからうまく付き合ってられるんだよね、まあ、友達としてねって言われまして、そんなに俺にとっておっぱい地方が大きいか小さいかはその基準にならないんですよ。で逆に俺はね、その背が高くてね、やたらうるさい友達は女の子を見るとまずおっぱいを見るんだそうなんです。で僕はまずね、手を見ちゃうんですよね。でやっぱ手が綺麗な子って大体こういろんな作業とかやっぱり綺麗なんですよ。でちょっといいなと思う女の子がいまして、お友達になっていただきました。でもね、多分振られちゃうんだろうなって思ったりしてます。はい、なんかこういうの振られちゃうんだよな。振られちゃうっていうのとまた違うのかな。なんかそのおっぱい大好きな友達はね、大体勝率8割ぐらいいくんですよ。8割で相当でしょ。で俺はっていうとほぼね、その友達と一緒に行ってキャバクラ行ったりねして遊ぶんですけど、ほぼ勝ったことがないっていうか、うまくいったことがない。なんだろう、意外とシャイだし、仲良くなるとちゃんと喋れるんですけど、その仲良くなるまでになかなか喋れないんですよね。だからあんまりこう自分を知ってもらう前に、なんとなくこうこの人何考えてるのか分かんないわねみたいな感じで振られちゃうみたいなね。でその、背が高くてやたらギターが上手い友達はとにかくこうすぐエッチなことしちゃうんですよね。で僕はっていうと、そういうんではなくて、お茶飲みに行ったり、ご飯食べに行ったり、まあたわいもない話したりとか、そういうことがしたいんですけど、でも意外と女の子の方がそういうふうに思ってなかったりして、なかなかこうねうまくいかなかったりします。はい、そんな感じで、僕は、いいお友達になればいいなと思ってるんですが、なれたらいいな、そんな感じで、たわいもない話でした。はい、竹下敦でした。